この程度のツヤに出すには何かテクニックあるんですか？シリコングリスの部分です。シリコングリスの部分、まあこれも真っ白やったと思うんですけど、はいはいはい。でこれを今ちょっとこの辺こういうまだグリスが、はいがこの辺にいってるんですけど、だんだんこういう感じに、これ今だいぶ前、はい結構ギラギラしとったと思うんですよ、はいはいでだんだんしっとりしていくんですね。浸透してくるので。ギラギラすぎてもねそうなんですよね。変ですもんね、はい、これはなんかオリジナルの色になってくるんですね。なんかね。それで今この辺ちょっとギラギラしてますけど、ああなるほど。だんだん馴染んでくる。これが馴染んでああいう感じになってくるわけね。そうですね。